はい、どうもね、こんばんは。電車と徒歩でアウトドアね。今日はね、昼間、塩田さん登って降りてきて、今、駒川の河原に来ました。金客田の方。どうかな、配信具合。やろうか。あ、どうも、こんにちは。どうかな、見えるかな。じゃあ、やりましょうか。よかった、書き込んでね。はい。B6 も立つたね。B6 見かな。B6。B6 に焚き火やるよ。同じ B6。ごとく置いて、見えるかな。はい。B6 に焚き火やりますよ。まあ、一番ね、そこのお店で、そこの近くの売店でね、500円にしなかった、これで。これで500円しなかった。いや、すげえなと思って、これ買った。じゃあ、マシュマローか。バドニング。早速、バドニングやろう。早速、バドニング。モーラナーフでバドニング。いいかな、見えるかな。はい。早速、バドニングやろう。これで500円しない。480円ぐらいか。この一束で。これで480円ぐらいだった。そこのお店で、この近くの通り沿いの。人気した方がいいかな。人気した方がいいね。バドニングからやろうね。うわ、硬そう。結構大変だよな、バドニング。細くね、手で折れるぐらい細く。はい、どうも。今、バドニングやってます、バドニングね。今、姿かな。バドニング。
町にね、焚き火の町に。細くね。あれかな、もうちょっとか。細くね、細くね。手で折れるぐらい。これ割りやすいね、この串。はい、どうもね、今見えてるかな。今バドニング中です、バドニング。バドニング中ね。こんなもんでいいかな。これでもう割れると思うんだ。あ、割れる割れる。もう割れる割れる。手で割れるから、これでいいや。こんなもんで、早速。しようかな。
火つけようか、早速。はい、早速、このローで火つけようか。これ多分これでつくと思うんだ。これで、ローで。右ローで。よし、これでまずつくぞ。はい、焚き火だ。これでつくと思うんで、それはちょっと、もうちょっと割っとこうか。もうちょっと木を割っとこうね。はい、炎なる幸せ。あったかい。はあ、ちょっと節が当たっちゃった。はい。お、いいね。あったかい。いいね。
違う、絶対家ではね。おお、いい感じでしょ。いい感じ燃えてんじゃねえか。おう。おう、いいじゃん。この木いいね、安かったけど。すげえいい、割りやすい。節が、ちゃんとまず線が入ってて。